洗濯機の蓋閉めちゃダメ。それ中でカビを飼ってるよ。使い終わったらすぐ閉めるよね。見た目はすっきりするけど最悪。結論、蓋は常に全開が正解。洗濯機の中は湿気の塊。閉めると菌が爆速で繁殖する。次に洗うときカビを塗り込んでる。柔軟剤の使いすぎも実は NG。溶け残りがカビの餌になる。いい匂いが匂いのもとに。乾燥機能がないなら絶対開けて。今日から蓋は開けっぱなし。みんなの掃除の悩みも教えて。コメント欄で待ってるよ。あ、ちなみに洗濯機の蓋